こんばんは、メンチです。はい、今日もメンチ飲んでます。で、今日の、動画なんですけど、ですね、メンチの親友がヤフーオークションで、マフラーを買ったんですね。で、今日届きました。はい。で、もちろん本人も今います、右の後ろに。でも、名前はね、ヒョンさんって言うんですけど、ちょっと照れ屋だからあんまり、言葉とか言いたくないって言ってるんですよね。でも、メンチはお酒飲んでますけど、ちゃんと冷静です。で、来たのがこれ。はい。うん、あんまり映さないよ。で、こう見てね。はい、沖縄から、北は北海道まで荷物届きました。で、何日かかったのかな。6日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 かかりました。酔っ払ってます。で、まだね、開封してないんだよね。で、今日荷物が届く人っていろんな人がいると思うんだけど、すごくいい日ですね。10月26。明日はメンチの給料日。まあ、どうでもいいでしょう。で、まだ開封してません。ヒョンさん、開封してもいいですか？ヒョンさん。ああ、今微妙に声出ましたね。ジュニア開封してもいいです？すっごいちっちゃい声でなんかコメントしてくれましたね。で、今日もトロちゃんもなんか騒いでます。で、ヒョンさん、ちょっとごめん、肩取って。ごめんね。肩危ねえ。えらい肩出してくる。ヒョンさん、ありがとう。錆びたカッターでこれから開封していきます。これ無理だ。ヒョンさん、ちょっと手貸して、ヒョンさん。ちょっと開けるだけ。顔は出さないから。これ。うん。ちょっと開封。うん。はいはい。メンチスタジオで撮ってます。はい、これヒョンさんの手だね。切ってる。手切らないでよ。淡くて持ってきたんだよ、今日。さっきね、連絡したら飛んできたわ。自分のバイクを、開けてます。なんかウケる。大丈夫ヒョンさん。下手くそだね。はいはい。手切らんでよ。で、はい。開けちゃうんだ。大丈夫。初めてメンチ誰かのために撮ってるね。開けるんだ、これ。はい。手切らんでよ。はい、開いた。はい、開封。はい。はい。で、大丈夫？はいはい。で、ちょっと、来たね。はい、沖縄から来た。大丈夫だよ、顔映さないから。で、メンチの綺麗な手で、おっと出てきた。はい。きょうさん、これいくらで落としたの？7000円。安いね。沖縄から送料込みで7000円で来たんだよ、これ。ちょっと待って。メンチさ、指大事だから、軍手履くわ。履けるかな？これが、ヒョンさんも後ろから見てんだ。ヒョンさん、ちょっと軍手履かしてよ。ヒョンさん、頼む。じゃおかしい。雑だ。ヒョンさん、履けてね。頼む、ヒョンさん。履けた。いや、もう一声。ヒョンさん、頼む。まあいいか。はい、来たね。これがマフラーなんでね。ヒョンさんの、ヤマハシグナス X、125のマフラーです。なるほど。こんな感じか。いつもはメンチ汚い軍手だけど、今日撮影用に綺麗な軍手で着てるから。PBH だってこれ。プラットバイク北海道。略合ってんのかなこれ。なんかわかんない。わかんないけどこんな感じ。で、欠品部品とかあんのかなこれ。ヒョンさん、どう？ありこれ。7000円。ヒョンさん。はい。
結構渋いね。冷静だね。うん。こんな感じのマフラーが届いて、ひょんさんこれいつつけるの？来年ちょっと寂しい言葉で言ってるね。あれ、ジュニア？なんかすごい寂しそうに、今ご飯食いながらも見てんだ。で、メンチの動画どうでもいいなって、ただの酔っ払いの動画見てんだもんなって。これ、鑑定士の手袋みたいでしょ、これ。大丈夫。P、B、H。これ逆なのかな、読み方。うん。そこだけは、まあ、要チェックなんだけど、今日はね、突然の、荷物届いたことに、動画をアップしてみました。でも今って便利だよね。で、昔うちらの時、うちらっていう表現悪いですね。現金書き留めで物を買って郵便局行って、なんかめんどくさかったけど、今ポチポチヤフーオークションで購入っていうことがあったけど、今はもう普通に買えるんですね。うん、まだねヤフーオークションのね評価してないんだよね。これをちゃんと見てからヒョンさんが納得したら評価しようと思ってます。 PBH ポケ違うね、ポケットじゃないね、プラットバイク北海道、勝手に名前つけて、違うね、これメーカーさんに怒られますね、そんなこと言ったらね。なんだこれ、ハワード、大丈夫、メンチもともと英語は得意だから英語だけは負けないよ。そこいらのすごい南国で、メンチ住んでるのは北国、なんていうの、北国だから、あれみんな北国、北ってなんて言うんだっけ？ノース。そうノースね。ノースイン北海道むちゃくちゃだね。まあいいや。どうでもいい動画に興味ある人はいいね、またはチャンネル登録よろしくお願いします。ごめん、手袋入ってたら消せないね。